バスなどの公共交通機関を利用したり、店に入る際にマスクをつけることが義務付けられました。ヨーロッパでは外出や経済活動の制限を緩和する代わりに、太郎くん、鳴らして。鳴らして。鳴らしてみして。そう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 。上手上手。上手。太郎くん鳴らしてみして。もうやんないの？プップクプップクって鳴らして。そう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 。そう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 。上手上手。あ、上手。上手。あ、オッケー。ご挨拶。ご挨拶。もう一回。オッケー。おはよう。